色です。北欧のスウェーデンではスモークサーモンでさまざまな食材を巻いた寿司が今大人気なんだそうです。続いてはアメリカ代表ジェフさん。実はジップは大会2日前からこのジェフラムジーさんに密着していたんです。ジェフさんは寿司を握って14年。2年前まで日本にあるミシュラン一つ星和食レストランに2年間勤めた後、現在はアメリカの和食店の寿司を握っています。今回魚などは主催者から提供されるので、今日はトッピングに使う材料を買い出し、ジェフさんに日本の寿司の魅力を聞きました。面白くなるかな。寿司の可能性に魅了されたジェフさん。今回もさまざまなチャレンジをするといいます。こちらは大会で使うシソの花。買い方にもこだわりが。今日8個。